サイレント第7話ありがとうございました。いや出てるやつみたいな言い方。いやー冒頭からパンチありましたね。もういきなりカホさんがうわーもうやめてよ、前回のね最後はナナさんもう大泣きで携帯を耳に当てるシーンがありましたけれどもね、ソウ君の目の前でナナさんが泣いている、後ろに来てたつむぎちゃんはその二人を見て気まずいから引き返す、泣いていたナナちゃんもじゃあ行くという感じで行ってしまう、さあソウ君どうするねんっていうところがもう冒頭にやってきて、つむぎちゃんの方行くんすよね。それを振り返って見た時のナナちゃんのね、すごい表情、喋ってないのに表情で語るってこういうことなんだなっていう風に、中盤のね30分ちょうど30分ここがね大きな見どころになったんじゃないかなと思います。ドラマが終わってからだいたいツイッターでハッシュタグサイレントで検索したりするとその回の一番の見どころのことをつぶやかれることが多いんです。例えば第6話で言うとカホさんすごかった、カホさんカホさんでやっぱり埋まったんです。今回の見どころはその中盤30分の川口春奈さんがストレートな強い思いを手話に乗せて伝えるシーン、ここなんじゃないかなって思います。かなり長い時間ナナさんと、対面でこう喋る、もう無音ですよ、字幕をずっと見ているという状態なんですけれども、いいシーンだと思いましたけどいかがでしょうか。ここぞという時にヒゲダンのね音楽流れるんですよね。凍りついた心には太陽をその上手い下手とかそういうことで、そんなのは今関係ないです。いやちょっとずれてましたよとそういうことじゃないです。歌流れるよねの話ですから。エンドロール流れてて、でソウ君がなんか喋るシーンでね、ソウ君がこう手話やると字幕出るんですよ。でもエンドロール流れてるからあれ字幕どうすんだろうなと思ったら、ここら辺ひょんここら辺になんか縦書きで出てて、あ縦書きでこういう感じでやっぱエンドロールとずらして被っちゃうか、ずらしてやるんやな、なんもう変なこと考えちゃうようになりましたね見すぎてて別にええやん縦書きなんでエンドロール避けてるなとか考えんでもええやん、ちょっと熱がこもりすぎてんのかな。で最後ね、声を出して話そうとするソウ、いやいいっていうつむぎ、喋んなくても好きだからって手話を使わず言葉で思わず言ってしまう、あーでもあー今思わず言っちゃったけど、あー今伝わってないよね、あーよかったよかった、あぶねあぶね、てれてれなんですけど伝わってんのよね。その後ソウがつむぎを抱きしめる、あれ伝わったの、これいいシーンですよね。あそこのワンカットにタイトルつけるなら言葉なんていらない、なんかメッセージ性を感じましたよね。もう手話とか喋る喋らないそういうのはもういいじゃない、あなたのことを思う気持ちは言葉を使わなくたって伝えることができるんですよ。ちょっと波打つような字幕で今の出してくださいでもうその直前にもうねBGM 流してたから、凍りついた心には太陽をウィスパーボイスでさもう流してるからね、ここで流してほしいなって思ったんだけど、流れるかな、どうなんだ、この抱きしめた瞬間にわもう一回流すとかあんのかなと思ったらピアノバージョンで
流れましたね。ティンティティンティティンティティリティティンティンティン。まあ別にええやん、ピアノバージョンでも何でも。だからちょっとね、変なところまでね見るようになっちゃってて、これは良くないですね。無心でドラマを楽しまないと。ちょっと好きすぎて細かいなんか仕掛けとかを気に出しちゃってるんで、これ第7話で皆さん多分熱持って見られてる方たくさんいると思うんですけど、細かいとこに気づこうとする癖がね、きっとドラマ好きの方あると思うんで、もうそういうのは一回やめましょう。ドラマってそういうとこじゃないですか。だからマジックみたいなもんで、手品、アラを探して、いやこの仕掛けなんだろうっていうのを探すのが、そんなの楽しみ方じゃない。マジック、手品っていうのは見て不可思議な現象があって、うわーすごいね、これなんです。種、仕掛けなんだろうな、ね、じゃないですからね、っていう風に第7話を見て思いました。もう残すところあと数回と思うととっても寂しいですが、これからも熱を持って楽しんでいきたいなと思います。サイレント第7話ありがとうございました。